日本は貧しいが、想像を絶する。150年前、日本は歴史の大きな転換期でした。開国されて明治政府が発足した当時、多くの国から外国人たちが日本を訪れました。彼らは、当時の日本文化や社会情勢、日本での経験を様々な手記に残しています。そんな手記の中で、彼らは皆一様に、日本は想像を絶する国だと伝えているようです。一体どんな驚愕の出来事が起こったのでしょうか。早速最後まで一緒に見てみましょう。僕の名前はジャック・アメリカ人です。大学生で日本史を専攻しています。今回はその多くの著者物に記された約150年前までの日本の姿を紹介したいと思います。僕が日本に興味を持ち始めたのは小学生の時、日本のアニメにハマったことがきっかけでした。そのうち日本語や日本の文化にも興味が出てきて、色々と調べるようになったのです。大学に入って専門的な詳しい勉強をする中で、日本について書かれている文献をいくつも読みました。その中で日本を訪れた各国の著名人たちの記した手記や本国への手紙など、当時の日本について様々な情報が記されている文献を知ったのです。日本へやってきた著名人たち。皆さんはかつて日本へたびたび訪れていたキリスト教のカトリック宣教師たちの存在をご存知でしょうか。おそらく一番知られているのは教科書などにも掲載され、授業やテストなどでも必ず出てくるフランシスコ・ザビエルでしょうか。彼は日本へキリスト教の布教のために訪れ、日本人より優れている人々は異教徒の間では見つけられないでしょう。彼らは親しみやすく、一般に善良で悪意がありません。驚くほど名誉心の強い人々で、他の何者よりも名誉を重んじます。と書簡に残しており、日本へ強く心を寄せていたことが伺えます。また、ザビエルが設立したイエズス会に所属し、織田信長や豊臣秀吉と面会した宣教師のルイス・フロイスは文筆家としても有名で、彼が日本について記した著書は、西洋人視点での当時の事件などへの考察が書かれているだけではなく、日本人の発した言葉を表音文字のアルファベットで記しているため、当時の日本人がどのように発音していたのかがわかる貴重な歴史資料として評価されています。彼は日本人の会話などでの表現について、ヨーロッパでは明瞭な言葉であることが求められ、曖昧な言葉は避けますが、日本では曖昧な言葉が重んじられているようだ。このように受け止めているようです。この資料からは直接的に言わないことを良しとする日本独自の文化がすでにこの時代から根付いていたことがわかります。徳川綱吉時代に出島のオランダ商館付き医者として渡航してきたドイツ人のエンゲルベルト・ケンペルはロシアやアジア各国を歴訪したバロック時代最大の旅行家と言われている人物です。欧州第一主義を排した精密で客観的な著書、日本史の作者として知られています。彼は日本について、日本人は武を尊び、栄養映画を夢見、名誉欲が強く、極端から極端に走る傾向がある。しかし、手先がとても器用で、頭も非常に優れている。他の諸国民よりずっと優れた民族である。世界中のいかなる国民でも、礼儀で日本人に勝る者はいない。と絶賛し、ヨーロッパに広く日本を紹介しました。彼の著書には、ヨーロッパの知識層である、ゲーテ、カントなどが大きな影響を受け、ヨーロッパでのジャポニズム文化を牽引しました。また、この著書の中で、西洋では絶滅したと思われていたイチョウが、日本に残っていることが発見され、これは約140年後に植物学者のシーボルトが日本へやってくる要因にもなりました。先人の著書で異国の植生が発見されるというのはなかなかの驚きですよね。さらに江戸時代の政策であった鎖国はもともと日本にその状態を指す言葉がありませんでした。後に日本史が日本語に翻訳される際に日本について説明された文章から抜粋された言葉がこの鎖国の元になったと言われています。ケンペルの偉業はあまり知られていませんが、なかなか興味深いものを感じました。同じく出島のオランダ商館付き医師であり、植物学者カール・ツンベルクはこう記しています。日本人は第一級の民族だ。勤勉で賢明、礼儀正しく非常に勇敢である。
中国では女性が奴隷なのに対し、日本では女性と男性が同席でき、女性が表を堂々と歩くことができる。日本人はとても清潔好きで、週に1日どころか毎日風呂に入っている。スウェーデン人でヨーロッパ各地の習慣についても詳しかったツンベルクですが、日本の習慣にはとても驚愕していたようです。ケンペル、ツンベルクと並んで出島山学者であるドイツ人のフィリップ・シーボルトは日本人に医学の指導を行う蘭学塾を開き、近代西洋医学を日本に伝えました。そんな彼は植物学者としても著名で、日本人は広々とした自然を心から楽しんでいた。と、当時の日本人のおおらかさを書き残しています。お気づきかもしれませんが、オランダ商館付き医師であり学者として有名な3名はいずれもオランダ人ではありませんでした。ヨーロッパでは陸続きに複数の国があるので、数カ国語話せることは今でも珍しくはありません。そうした事情が透けて見えるのも面白いですね。やがて日本がいよいよ鎖国体制を解いて開国へと大きく歴史が動く中で、日本へは各国から外交官たちがやってきました。日本への開国を迫るために黒船での来航が知られているアメリカ海軍の軍人ペリーは、後年に記された日本遠征記で、吉田松陰と弟子が鎖国された国から密出国し、船に乗り込んできた事件について、こう感想を記していました。松陰とその弟子の事件に、私たちはとても感激させられた。教育のある日本人2人が、国の法律を破ってまでも、命がけでその知識を広めようと、激しい感情を抱いていたからだ。日本人は非常に学問好きで研究心の強い国民だ。吉田松陰の渡航事件ほど日本人がいかに新しいことを好む気持ちが強いのかを示したものはないだろう。日本人の強い探求心は現在厳しい法律と監視に抑えられているが、将来の日本では現時点では想像もできないような世界を開くことになるのは間違いないだろう。彼が想像したように、松陰が教鞭を取った松下村塾では、後の日本を支える多くの政治家を輩出しました。その一方で、彼の先鋭的な政治論は、藩や幕府から危険視され、わずか29歳でその生涯を終えることになりました。また同じ日本遠征期で、日本人への印象として、地震の災禍にあっても、日本人の特徴である忍耐力が現れていた。落胆もせず、不幸にあっても涙せず、彼らは男らしく仕事に取り掛かり、意気消沈することもほとんどないようであった。との感想を残しています。ペリーの来航があった時期、日本各地では大きな地震が何度も発生し、甚大な被害が発生していました。そうした中で、根気強く何度も立ち上がる日本人の姿も、今と全く変わらないことには驚きました。日本に開国を進めた初代駐日アメリカ公使のタウンゼント・ハリスには、日本人の容姿と態度にはとても感服した。日本人は非暴法以等のどんな民族よりも優秀である。日本を開国して外国の影響を受けさせてもいいものか、開国によって日本人が本当に幸せになるのか、実はとても悩んでいた。日本人はどの国よりも正直さを兼ね備えている素晴らしい民族だったからだ。私は新潟の柿崎という小さくて貧寒な漁村を訪れたことがあるが、住民の身なりはとても清潔で、態度も非常に丁寧だった。貧乏人は不潔なものというのが世界の常識だったが、日本人はたとえ貧乏であっても決して不潔ではなかった。という言葉があったと言われています。同じ時期に日本で活躍した外交官たちである駐日アメリカ公使館で通訳をしていたオランダ人のヘンリー・ヒュースケン、イギリスの医師であり初代駐日総領事のラザフォード・オールコック、イギリスの通訳で後の駐日公使であるアーネスト・佐藤、この3名の外交官たちも日本は他のアジアとは全く異なった国だとその違いを述べています。開国した日本には軍人や外交官以外にも民間の学者や後の偉人たちがやってきました。スコットランド出身の貿易商で、幕末から明治にかけて、各藩へ西洋武器を下ろし、後のキリンビールや三菱財閥に関わった人物である、トーマス・グラバーは、公表しました。長州、薩摩、肥後、肥前、宇和島の名藩と、何十万、何百万両にも及ぶ取引をしたが、
賄賂を使用することは一切なかった。賄賂を受け取るような武士は一人もおらず、皆が清廉で、かつ高潔だった。日本人の誠実さにはとても衝撃を受けた。こうした点には他にも感銘を受けた人がいました。ドイツ出身の実業家で、後にトロイ遺跡を発掘したハインリヒ・シュリーマンは世界旅行の中で日本を訪れました。帰国後、日本見聞録を表しています。訪日前に立ち寄った中国と日本とを比べて、こんなエピソードを紹介していました。中国で非常に不快だったのは、嘘をつくのが平気で、平然とお金を騙す一般庶民の姿だ。乗り物に乗れば、最初に提示された額とは、はるかに違う、高額な料金を後で請求され、うんざりすることばかりだった。そのため、来日して日本の渡し船に乗った時も、中国と同じように要求されると思い、事前に規定の数倍の料金を支払うことにした。すると、日本人の船頭は、不思議そうな顔をして、これは、規定の料金とは違いますよと言って、差額を返してきた。同じアジアでも全く違う。日本人は正直者で非常に衝撃を受けた。と、日本人のモラルの高さを絶賛していました。ヨーロッパ人未踏の世界各地の旅行記を残したイギリス人女性旅行家のイザベラ・バードは、女性が危険な目に遭わず、そして失礼な態度を取られることもなく、安全に旅行できる国は日本以外になかった。不当な料金を請求されたことはなく、多くの日本人に取り囲まれた時でも、無作法な態度は全く取られなかった。と、日本人の礼儀正しさを称賛していました。彼女は当時の外国人が主に訪れていたような、東京や大阪、日光といった有名な場所だけではなく、北日本を通訳と二人で旅しました。そしてアイヌ人と接した彼女は、彼らの生活や風習などについて寄稿文を残しました。これは学術的にも唯一の資料であるとして、とても高く評価されました。日本アルプスの登山と探検を執筆し、日本アルプスの語源となる言葉を生んだ宣教師であり、登山家のウォルター・ウエストンは、日本の一番偏僻な田舎で生活する読み書きの不十分な人たちでさえ、真の紳士であった。辺境の地で暮らす貧しい人たちですら、私に好意的で、とても衝撃を受けた。と綴っています。貧富に関係なく、誰もが礼儀正しく誠実である。日本人の性質について称賛しているのは、彼らだけではありませんでした。ナショナルジオグラフィックの記者であり、後に女性初の理事となったアメリカ人地理学者のエリザ・シドモアは、彼女はワシントン DC、ポトマック河畔への桜植樹を進めた人物としても知られています。シドモアは三陸地震津波の被災地に取材に入っており、日本人は何千人もの人がいたとしても、爆弾を投げたり、パンを配るときに暴動を起こす人は一人もいません。と、やはり日本人の性質について語っています。海外でも広く知られている津波という表記は、彼女のレポートが最初だと言われています。より詳しい出来事の記録を残している人もいました。アメリカ人動物学者のエドワード・モースです。彼はダーウィンの進化論を日本で広め、大森貝塚の発掘により日本の考古学、人類学へ影響を与えた東京帝国大学の教授を務めた人物です。明治初期に瀬戸内海地方を旅した時のエピソードをこのように語っています。私は広島の旅館に財布と懐中時計を預けてしばらく遠出をする計画を立てた。旅館の女中に預かってほしいと頼んだが、女中はお預かりしますと言ったのに、財布と懐中時計をお盆に乗せて、モースの泊まった部屋の畳の上に置いただけだった。部屋は襖で仕切られているだけで、鍵や缶抜きがあるわけではない。他の宿泊客に盗まれてしまうと思った私は、宿の主人にその話をしたが、その主人は平然と、ここに置いておけば安全ですよ、と答えるだけだった。私は不安だったが、日本社会を実験してみようと考え、そのまま遠出し、1週間後、旅館に戻った。なんと部屋には、懐中時計はもちろんのこと、財布に入っていた1セントの小銭さえ盗まれておらず、私は驚きを隠せなかった。欧米のホテルでは、盗難防止のため、寒暖計でも壁にネジで留められているほどだったが、日本では蓋のないお盆に財布を置いていても盗まれることがない。
日本人は生まれついての正直者であることを知り、私は非常に感銘を受けた。と、その時の状況を詳しく綴っていました。150年以上も昔から世界中の偉人たちが日本を高く評価していることにとても驚きました。こうした日本のモラルの高さは今も変わらず世界中から称賛されています。日本人の評価されている国民性は金銭的な豊かさや文化レベルの向上、識字率の向上による学術知識によるものではなく、日本人の DNA に刻まれた性質なのだということが証明されていると感じました。現代もなお引き継がれているのはとても神秘的です。僕はますます日本への興味が惹かれるのを感じました。日本人が現在、モラルの高い国民だと世界中に言われているのは昔から誠実に生きてきた先人たちのおかげなんですね。様々な国の偉人たちが評価し続けてきた日本人。私たちはこれからもそういった期待を裏切らないモラルの高い人間でありたいものですね。日本人のモラルの高さは150年も前からだったとはびっくりだよ。日本人は生まれついての正直者なんだね。誠実な日本人に比べて中国人は嘘つきばかりだ。同じアジアなのにどうしてこんなに国民性が違うのか不思議でならないよ。うちの国では知らない人もいたけれど、日本で業績が残している人がこんなにいたなんてびっくりしたよ。トレイの上に置いた財布が1週間も盗まれないなんて。日本では今でも犯罪が少ないけど、その理由が理解できた気がするよ。もし日本で姑息な手段を使ったら、すぐに信頼関係が崩れて嫌われてしまいそうだね。日本人の前ではフェアでいることを心がけるよ。本日の動画はこちらで終わりとなります。私たちにとって皆様からの温かいコメントや高評価は何よりの励みとなっております。ぜひともご感想や意見をお聞かせいただけると幸いです。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。驚愕の映像。日本人ならやりかねないと海外が反応したドキュメンタリー映像の真実。皆さん、こんにちは。今日はフランス人女性のジョエルさんが体験したちょっと特別な日本旅行のお話です。海外旅行などとんでもないと思っていましたが、しかし日本に来て日本の警察の凄さを実際に体験し、その感動を世界に発信しています。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速、最後までご一緒に見てみましょう。私の名前はジョエルです。26歳でフランスのパリに住んでいます。パリに住んでいるというと、おしゃれで華やかなイメージがあるかもしれませんが、私は実は人見知りですし、世間の人が抱くパリジェンヌのイメージとは少し違うかもしれません。それが私のコンプレックスでもあります。私はパリで生まれ育ったので、最近のパリの治安が悪くなっています。フランスを愛する者としてとても残念です。ここに住んでいること自体に少し恐怖を感じることも増えました。それでもパリには友達も多いですし、職場もあるので、なかなか引っ越す決心がつかないでいます。2024年にはパリでオリンピックが開催されるのに、パリの治安や清潔さは悪くなる一方で心配です。先日も親友のアンドレと地下鉄に乗っていたら、アジア系の観光客と思われる女性が財布を盗まれたと騒いでいました。私たちも近くにいたのですが、気づいてあげることができませんでした。混んでいるわけでもない電車の中で、平然とスリが横行しているパリの現状に、私もアンドレもとても落ち込みました。警察に行ったところで、きっと何もしてくれないだろうとアンドレは言います。自分で犯人を捕まえるしかないのだと、そのアジア人女性の財布が戻る可能性は限りなく低いでしょう。フランス警察が無能だというわけではありません。ただ、小さな犯罪にまで対応する余裕がないのです。もしかしたら、その女性が勘違いで財布をどこかに置き忘れただけかもしれません。それでも、きっと戻っては来ないでしょう。人間は、お金を目の前にすると、自分の欲望を優先してしまうものです。お金が人を狂わせると言いますが、
その女性のお金は、もう誰かの欲望を満たすために、きっと使われていることでしょう。最初はがっかりしていたそのアジア人女性でしたが、諦めきれないのか、突然片言の英語で怒り出しました。こんなひどい国に来るんじゃなかった。フランス政府は弁償しろ。怒り狂うその女性から逃げるように、私たちも電車を降りました。観光客を怒らせるほどのパリの現状を知り、私は落ち込むと同時に、外に出かけるのが嫌になっていきました。もともと引っ込み思案な性格ということもあり、パリでの嫌な出来事や不安が増えた私は、積極的に外出しなくなっていったのです。そんな私を見かねたアンドレは、バカンスを利用して海外旅行に誘ってくれました。アンドレの気持ちは嬉しかったのですが、海外旅行なんて緊張しますし、怖くてとても行けません。母国であるフランスですら、外に出るのが億劫なのに、わざわざ海外に行くなんて考えられません。遠慮しておく。海外に行っても積極的になれないし、言葉の通じない場所で困るのは目に見えているから。それに、海外は危ない国が多いし、あえてそんな危険な場所に行こうなんて思わないわ、と私は言いました。すると、アンドレは少し考えてから、じゃあ、日本に行きましょうよ。ちょっと遠いから、ヨーロッパ旅行と比べるとお金もかかるけど、今は円安だし、少し頑張れば行けるわ。と、本当に嬉しそうに私を誘いました。しかし、アンドレの楽観的な考えには困りました。この前、電車の中で見たでしょ？アジアの人たちはすぐに怒るし、喧嘩腰なのよ。フランス人だって完璧な人ばかりではないけど、日本人はきっともっと野蛮で恐ろしい人種だわ、と私は言いました。すると、アンドレは不思議そうな顔で、私の顔を覗き込み、電車のあの人がどこの国の人かはわからないけど、日本人は礼儀正しくて、暴れたりするような人じゃないって聞くわよ。せっかくだし、羽を伸ばしてみようよ。と言いました。アンドレは一度言い出したら、なかなか意見を曲げません。それでも、私も簡単に引き下がるつもりはありません。しばらくの間、二人の押し問答が続きましたが、アンドレの必死の説得と、本場のラーメンが食べられるのよ。という言葉が決め手となり、私たちは日本へ旅行に行くことになりました。日本という国について、私はあまりよく知りませんでしたが、日本食への憧れだけはありました。寿司や天ぷら、ラーメン、蕎麦などを特集したテレビ番組は、フランスにもたくさんあります。一度は食べてみたいと思っていた私にとって、今回のアンドレの誘いは、とても魅力的なものでした。それに、無理やりにでも自分の身を海外に置くことで、引っ込み思案で、何でも怖がって行動しない、自分を変えられるかもしれない、嫌いな自分とさよならをして、新しい前向きな自分になれるかもしれない。アンドレには言いませんでしたが、実はそんな期待も胸に秘め、日本へ行くことを決めたのです。日本へ行く日が近づくにつれ、ワクワクする気持ちと、海外で嫌な思いをしないか、私自身は何も変わることができずに、ホテルに閉じこもってしまうのではないか、という不安とが混ざり合った、複雑な心境でした。日本では夜中に女性が一人で歩いていても、大丈夫なんだって、楽しみましょうよジョエル。と、アンドレの言葉に励まされながら、私は日本に降り立ちました。日本の空港、電車、街並みを初めて体験した私の感想は、多くの外国人が日本を訪れた時に感じるものとあまり変わらないと思います。とにかく綺麗で、清潔で、秩序がある国、私はそのことに一番驚きました。パリに来られた方はお分かりかと思いますが、パリの街はかなり汚いです。正確に言うと、パリも世界標準レベルだとは思うのですが、日本の清潔さを知ってしまった私からすると、かなり汚い街と言わざるを得ません。パリには清掃員がたくさんいるため、ポイ捨てをする人が後を絶ちません。むしろ、彼らの仕事があるのだから、清掃員たちに任せればいい、と思っているのだと思います。それに比べて、日本では街に清掃員はほとんどいません。もちろん、いないことはないのでしょうが、パリに比べると、ほとんどいないと言えるほど少ないと思います。さらに驚くことに、
日本では街にゴミ箱すらほとんどありません。パリではゴミ箱が至るところに置かれています。にもかかわらず、そこら中にゴミを捨てるのが当たり前で、街中はゴミだらけと言っても過言ではありません。私は日本のゴミ事情が本当に不思議でした。ゴミ箱もないし、清掃員もほとんどいないのに、どうして日本の街はこんなにも綺麗なのでしょうか？これは日本の文化や教育が大きな要因として挙げられます。日本では幼少期からゴミは自分で持ち帰るという考え方が浸透しており、家庭や学校での教育を通じて、ゴミを捨てることの重要性や環境への配慮が教えられています。このため、多くの人々が公共の場でゴミを捨てることを避け、自分のゴミは自分で責任を持って処理するという意識が根付いています。日本人は発明家だからゴミも食べられるようにしてしまったんじゃないの？と、アンドレと冗談を言い合うほど、日本の清潔さには驚かされました。ホテルに荷物を置いた私たち2人は、時差ボケにも負けず、その日の夜から日本食を食べ歩きました。ラーメン、そば、天ぷら、寿司、うなぎ、居酒屋、私たちがテレビやネットで見て憧れていたものを片っ端から食べました。食事はどれも美味しく、私はアンドレ以上に日本食にハマってしまうほどでした。毎晩遅くまで街で食事を楽しんでいた私たちですが、アンドレが言っていた通り、日本では夜に女性が一人で当たり前のように歩いています。犯罪に巻き込まれることはないのだろうか？日本に来たことがない人は本当に不思議に思うでしょうが、日本では露出の高い服装の女性が夜中でも平気で一人で歩いています。パリだけでなく、世界中を見渡しても、こんな国はないと思います。こんなに開放感があって安全な国は多くないでしょう。清潔で秩序のある日本の現状を体感することで、来日当初に感じていた不安は、少しずつ薄れていきました。けたたましいクラクション、大声を張り上げて叫ぶ人たち、時には小競り合いをしていたり、スリやひったくりなどの軽犯罪は日常茶飯事。パリでのそんな光景にビクビクしていた私は、日本の安心感をとても心地よく感じていました。日本では、パリのように、警察官が頻繁にパトロールしていることもなく、肩がぶつかったなどと、喧嘩をしている人たちを仲裁しているシーンも見かけません。おそらく、パリよりも人の往来が多い東京ですら、皆、うまく避け合いながら秩序を保って歩いています。どんな法律や制度で、この秩序を保っているのだろう？私は、日本の街だけでなく、日本という国の仕組みにも、興味を持つようになっていきました。日本に来て1週間が過ぎた頃です。その日は、東京から大阪に来ていました。スマホの地図アプリで案内してもらいながら、大阪の美味しい店を巡ります。お好み焼きやうどんなども、本当に美味しかったです。日本は、地域によって料理も味も違うんですね。何を食べてもとても美味しく、食事をすること自体が楽しくて仕方がありませんでした。フランス語はもちろんのこと、英語が話せない店員さんも多かったのですが、翻訳アプリを使って一生懸命話しかけてくれる店員さんも多く、私のような引っ込み思案な人間にも親切に、そして丁寧に接してくれました。大阪でも盛り上がった私たちは、夜遅くホテルに戻りました。大阪の街も安全で、特に夜道が危ないということもありませんでした。ここまで本当に楽しい時間を過ごしてきた日本旅行ですが、ここで事件が起きてしまいます。私がスマホをどこかに落としてしまったようなのです。ジョエル、もう一度街まで戻って探してみよう。とアンドレに言われるがまま、私たちはホテルを出ようとフロントに鍵を預けます。失礼ですが、どちらに行かれるんですか？と、ホテルのフロントマンに英語で聞かれた私たちは、状況を説明して、探しに行くことを伝えました。しかし、そのフロントマンは冷静に私たちを制しました。もうすでに電車も走っていませんし、一緒に近くの交番まで行きましょう。私がご案内します。そう言って、代わりのスタッフに耳打ちをすると、そのフロントマンは、私たちを交番と呼ばれる警察署まで連れて行ってくれました。警察に行ったってどうせ無駄だよ。こんなことしてないで早く自分たちで探さないと本当に帰ってこなくなるよ。
とアンドレに囁かれた私でしたが、仕事の途中なのに、わざわざ私たちを警察まで連れて行ってくれる彼を思うと、その親切心を無にすることはできませんでした。ホテルから歩いて2、3分のところに交番はありました。フロントマンに通訳をお願いしながら、警察に今日の行動を伝えます。すべて伝えたところで、警察の人は言いました。戻ってくるかはわかりませんが、もし戻ってきましたら、アンドレさんに電話しますね。今日はお疲れでしょうから、ゆっくりお休みください。スマホを紛失したといった、たったそれだけのことで、日本の警察はとても親身になって対応してくれました。フランスの場合、一応話は聞くけれど、どうせ出てこないよ。我々も一般の人のスマホを探すほど暇じゃないしね。と笑われるのがオチでしょう。それに引き換え、日本の警察官は誠実な言葉をくれたと思います。しかし、結果としては、フランスも日本も変わらず、どうせスマホは出てこないだろう。ということを悟っていた私は、本当に落ち込みました。せっかく日本を好きになり、初めての海外旅行も楽しい思い出ばかりだったのに、私が悪いとはいえ、最悪の事態になってしまいました。翌日、テンションがあまり上がらない私たちは、ホテルの近くのコーヒーチェーン店で、ゆっくりとコーヒーを飲んでいました。すると突然、アンドレのスマホが鳴りました。はい、わかりました。すぐに行きます。と、英語で話すアンドレが電話を切るのを待ち、私はその内容を聞きました。警察から電話があって、ジョエルのスマホが見つかったから、昨日の交番に来てほしいんだって。アンドレは飛び上がって喜ぶと、私の腕を掴んで走り出します。交番に着くと、昨日の警察官が笑顔で待っていてくれました。彼は夜勤明けだし、英語は私の方が得意だから、私に代わるね、と隣にいた警察官がそう言うと、ビニール袋に入った、私のスマホを取り出して見せてくれました。このスマホに間違いないですか？彼が見せてくれたスマホは間違いなく私のものでした。貼ってあるステッカーも、待ち受け画面も、私が設定したものでした。落としたであろう場所が、昨日の私たちの行動ルートと合致し、パスコードも解除されたことで、私のものと証明され、無事スマホは私の元へ帰ってきました。本当に奇跡の出来事でした。警察の人の話によると、どうやら私は、ホテルに帰る途中で、スマホを落としていたようでした。それを通りすがりの女性が拾ってくれ、この交番まで届けてくれたとのことでした。私は、その日本人女性の行動に、感動を覚えずにはいられませんでした。夜遅い時間に、道で拾ったスマホを、わざわざ交番まで出向き、届けてくれたというのです。その人に何の得もないのに、誰のためになるかもわからないのに、その日本人女性は自分の時間を割いてまで、そう行動してくれたのです。フランスでも、そういったケースがないとは言いませんが、普通に考えれば、認証を解除できないスマホなら、その辺に捨てられるのが普通でしょう。自分にとって何の得もないのですから、それから簡単な手続きを終えた私たちは、警察官に見送られて、交番を後にしました。フランスの交番では、こんなに和やかな雰囲気で別れることはないと思います。スマホを落としたくらいで警察に駆け込んでも、鼻で笑われるような雰囲気がありますし、こちらも全く期待をせずに行くわけですから、その点、日本の警察はとても優しく、優秀ですし、いつも人のために行動している日本人の根幹を見た気がしました。彼らは、地域社会の安全を守るために、日々努力しており、その姿勢は、多くの人々に信頼と安心感を与えています。数日後、東京に戻った私たちは、明日の帰国を前に、最後の夜をホテルでゆっくりと過ごしていました。スマホのことがあって以来、日本人、そして日本の警察にも興味を持っていた私は、ホテルの VOD サービスで、とある日本の警察を特集した番組を見ていました。24時間警察を取材しているその番組で、日本にもやはり犯罪があることを知りました。犯罪といっても、麻薬や酔っ払い、街での喧嘩が中心で、やはり日本は本当に平和な国なんだと感じました。映像の中の警察官たちは、海外のようにすぐに銃を取り出したり、発砲したりすることなどなく、いつも対話から、
時間をかけて犯人と向き合っているのが印象的でした。これは何も警察に限ったことではなく、日本人の多くが相手の気持ちを重視し、対話を持とうとするのです。日本語のナレーションでしたので、その番組のすべてを理解できたわけではありませんが、その番組の中で私が一番印象的だったシーンがあります。いかにも日本人の性格を表しているそのシーンとは、警察官が横断歩道でカルガモの親子が渡るのを誘導しているものでした。ゆっくりと歩くカルガモの親子が安全に道を渡りきるのを数人の警察官たちが笑顔で見守っている姿は本当に微笑ましく心温まる光景でした。警察官の職務とか警察官としての行動というよりも日本人として命あるものに対して優しく温かい心を持っているからこそのこの姿だと痛感させられました。無事にフランスに帰国した私たちにはまた元の日常が戻ってきました。海外旅行に抵抗があり、行ってもどうせ楽しめないと諦めていた日本旅行でしたが、とても楽しい旅行となりました。もちろん、アンドレのおかげということもありますが、それだけでなく、私は日本という国を知り、日本人の本当に優しい心を知ったからだと思っています。こんなに素敵な人たちがいる国で、恐怖などありません。本当に暖かくて、楽しい時間を過ごすことができました。日本を大好きになった私ですが、それでもフランスを愛しているからこそ伝えたいのですが、フランスもぜひ、日本の良いところを取り入れてほしいと思っています。日本の警察制度やゴミ清掃員の制度だけを真似ても意味がありません。大切なのは、それらの仕事に従事している人の心と、その環境を利用している人たちの心です。清掃員がいるから綺麗になるのではなく、街をきれいに使う人々がいるから、街がきれいに保たれるのです。警察官がいるから秩序が保たれるのではなく、みんなで秩序を維持しようと協力し合うから、国の秩序が保たれているのです。私たちは、もっともっと日本人から学べることがあると知った旅行でした。この先、また何かに悩んだり、落ち込んだりした時は、日本に行って、彼ら本人から学ぼうと思っています。本日の動画は以上です。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。日本人になりたい。これはとある事情があって日本の病院へ入院していたアメリカン人女性が退院した時、病院の外に出て景色を眺めながら話した言葉です。彼女は日本の病院への入院を通じてとある日本人女性と出会い失いかけていた明るさや希望を取り戻すことができたのだそうです。彼女の心を動かしたきっかけは女性が聞かせた日本の歌でした。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速最後までご一緒に見てみましょう。日本人医師との出会い。こんにちは。私の名前はメアリーです。私はアメリカで生まれ育ち、つい半年前まではアメリカで平凡に会社員として暮らしていました。アメリカの単なる会社員である私がなぜ自分の気持ちや些細な出来事を記し、SNS を通じて多くの人々に発信しているのかという理由をこれからお話ししていきたいと思います。それは半年前、私に起こった出来事とある日本人女性との出会いがきっかけでした。私は不動産投資の営業の仕事をしています。営業の仕事にはたくさんのノルマがあり、毎日が同僚との競争でした。アメリカは日本とは異なり、実力主義の社会です。競合他社は多数あり、同じ社内でも多くの同僚が足を引っ張り合って働いているのです。実力主義ということは、結果を出さなければ当然、報酬は低くなり、社内での評価も落ちます。私は入社して5年目ですが、もともと希望していなかった部署へ配属されたのと、あまりユーモアのセンスを持ち合わせていないことが災いしてしまい、営業成績は後輩たちよりも悪く、社内では無能扱いされてしまっています。給与も少なく、物価が高いアメリカでは、今の会社の給料だけでの生活は到底無理でした。なので私は、仕事を終えると、
その足で自宅近くにあるイタリアンレストランへ行き、ウェイトレスとして働きながら生計を立てていたのです。私が学生時代思い描いていた社会人生活と異なり、何もかもがうまくいかず、自己肯定感はどんどん下がっていきました。そんなある時、私は付き合っていた男性と久々のデートに行きました。その時に、私は結婚できるのではと思ったのですが、私の想像とは全く異なり、彼は私に別れを告げて去っていったのです。その時、私は思い描いていた生活と今の生活のギャップに打ちのめされてしまい、とても惨めな気持ちになりました。そんな時、小さい頃から仲の良かった親友が結婚することになったと私に連絡してきたのです。今まで耐えてきたものが音を立てて崩れていく感覚でした。私は自分の人生すべてがとても嫌になり、衝動的にお酒を飲むようになったんです。ある時、私はお酒を飲みすぎて路上で転んでしまい、意識を失って病院に運ばれました。目を覚ますと、目の前にブロンドの看護師が立っていて、医師と思われる女性と何かを話しながら私をじっと見ていました。そしてもう一人の看護師に連れられて、私の元へやってきた両親は良かった、本当に良かったと、涙を流しながら寄り添っていた姿が見えました。そして両親が私に、一言、二言何かを告げて、病室を後にすると、両手を上げてみて、手を握ってください、と、若いアジア人女性が私に指示を出しました。私は、そのアジア人女性の意思の指示に従って、両手を上げたり、手を握ってみたりしました。私は転んだ時に、頭を強く打ったらしく、数日間眠っていたのだそうです。そのことを看護師に伝えられた私は、自分のしたことにかなり後悔していました。そして先生は、どこか気分の悪いところはありませんか？と優しく私に問いかけました。あまりネイティブではない発音と可愛らしい前髪のあるボブヘアを見て私は彼女がアメリカ人ではないのではと思いました。名札を見ると木村と書いてあったのです。名前から日本人の女性医師なんだとわかり、私は少しゆっくりと丁寧な発音で木村先生に話しかけてみました。仕事があるので早く帰りたいんですが、すると木村先生は流暢な英語で私にこう返してくれたのです。何か辛いことがあったのですか？あなたは転んだ時に大量に飲酒していましたし、眠っている時もとても辛そうな表情をしていました。私でよければ話してくれませんか？木村先生は私の点滴を調整したり、モニターを見ながらカルテを記入したりして、私が話しやすいようゆったりとした雰囲気を作ってくれていました。この担当医の先生は私の主治医なのかしら。とても若い先生だけれど、本当に医師なのか、もしくは医学生なのか、私の頭の中では彼女に気持ちを話すより、彼女が本当に医師なのかどうか、それが一番気がかりだったのです。ごめんなさい。自己紹介がまだでしたね。私は ER で医師をしている木村と言います。隣に座ってもと私に尋ねました。彼女が医師なのかと安心した私は、うなずいて、しばらく外の景色を眺めていました。木村医師は、何も言わず、私が話したくなるまで、そばに座っていてくれたのです。15分ほど経ったでしょうか。話したくなければ、それでもいいんです。でも、悩みをずっと抱えているなら、しばらく心の休息を取った方が、きっとあなたのためになります。彼女が病室を去ろうとした時、私は無意識に、また来てほしいんです、と医師に伝えました。すると、木村先生は優しい笑顔で、もちろん、明日も顔を出しますね、と話してくれました。翌日、木村先生が私の元へ来てくれた時、私は、彼女にこれまでの出来事を話しました。彼女は、私の気持ちを受け止め、何も言わず優しい顔でうなずいてくれました。彼女の心の広さと、温かさに安心した私は、気がつくと、泣きながら自分の辛かったことを話していたのです。思ったことをはっきりと伝えるアメリカ人の友人と、彼女は大きく異なっていたのです。ただ、私の話を受け止め、共感し、そして、ただそばにいてくれました。
彼女の行動は、私にとってはとても不思議で、何とも言いようのない気分になりましたが、自分の胸に溜まっていた感情を吐き出すと、なぜか私の気持ちはすっきりとしていました。人生を変えた日本人医師の言葉。私はしばらくの間、入院することになりました。私の気持ちが落ち着くまで、両親は私を一人にしておけないと思ったのでしょう。そして、何年間も働き続け、まともな生活をしていなかった私は、血液検査の結果について説明を受けると、説明した医師に体中ボロボロだよ、と言われてしまったのです。しかし、私は仕事の評価や自分の人生設計が気になってしまい、思うように心を休めることができませんでした。ただベッドに横になりながら、看護師に体温を測られたり、点滴されたり、医師の診察を受ける毎日に心底うんざりしていたのです。でも、そんな私でもたった一つだけ楽しみにしていることがありました。それは、木村先生が顔を出してくれることでした。私の担当医ではない彼女は、私のことを心配して、仕事前や休憩時間、仕事終わりのちょっとした時間を見つけて、私に会いに来てくれるのです。私は、仲良くなった彼女になら話せる、と思い、仕事の焦りや、長年付き合っていた恋人に振られてしまい、自分の人生設計が思うようにいかず、ジレンマを抱えていると彼女に伝えたのです。すると、木村先生は、思いがけない返答をしたのです。私も、あなたと同じような経験をしたの。日本にいるとき、私はとにかく仕事に一生懸命で、自分の目標を達成しようと焦っていると、周りがどんどん結婚していき、それなのに、私は恋人に振られ、仕事もうまくいかなくなって、八方塞がりになった時期があったの。当時はとても落ち込んで、何度も死にたいと思ったし、仕事すらしたくないと思ったわ。思いがけない言葉でした。なぜなら、木村先生は、私が見てきた女性の中で、輝いていて有能な女性だったからです。毎日綺麗なネックレスをつけ、髪はサラサラとしたストレートヘアで、誰もが羨む綺麗な黒髪と、少し小柄で可愛らしい顔立ちなのに、看護師はとても優秀な医師と評価していて、人生に苦労なんてしたことがない人のように思えていたからです。彼女は、驚く私をよそに、続けてこう話しました。今まで、私は他人と自分を比べることに必死で、自分がどう見られているかだけが気になっていたの。自分のことを大切にしなかったから、このツケが来たんだなと今になって反省しているの。だから私は、日本を出て、違う土地で再スタートしてみようと思ってここに来たの。彼女の言葉に、私は驚きを隠せませんでした。なぜなら、私は彼女がここに来た理由は、単に自分を高めるための自己投資でやってきた、とそう勝手に思っていたのです。それで、今は充実してる？と私は彼女に聞くと、もちろん、知らない土地でスタートするのは、頼れる友人も少なくて、最初は孤独に感じるけれど、誰もいない分、自分自身としっかり向き合う時間にはうってつけなの。もちろん、楽しいことばかりではないけれど、来て後悔はしていないし、自分という人間がどれだけ未熟なのか、どれだけ傲慢だったのかよくわかったわ。と、彼女の選んだ選択に、興味が湧いてきました。私でもできるかしら？と、私は木村先生に聞いてみると、彼女は、きっとできるわ。まずはゆっくり休んで、何か楽しみを見つけてみて、とアドバイスをくれたのです。彼女の話を聞いた私は、彼女の生まれ育った日本という国に興味が湧いてきたのです。病室での暇つぶしを兼ねて、私は持参したタブレットで日本について動画を調べてみました。すると、とても再生回数の多い日本の歌に関する動画でした。すると、部屋に顔を出してくれた木村先生が、あ、その歌、私も好き、と話しながら、私の分のコーヒーを持って、ベッドのそばにやってきました。いい曲だから、聴いてみて。そう言われて、動画を再生し続けると、黒髪の美しい女性がマイクスタンドの前に立ち、綺麗な歌声で、しっとりと歌い始めました。日本語がわからない私に向けて、先生が英語字幕をつける操作をしてくれました。曲に合わせて、英語版の歌詞が流れます。歌詞の意味がわかればわかるほど、その歌に
私は釘付けになりました。そして説得力のある彼女の声と、綺麗なトーンに心地よさを感じながら、耳を傾けていると数日前、私が悩んでいたことが、そのまま歌詞に反映されていたのです。私のように悩んでいる女性に向けた歌詞の曲で、この曲を聴いた木村先生は、私も悲しいことや辛いことがあった時、この曲を聴いたりしているの。聴いていると、リラックスして、心がすっきりとするの。このように私の感じていることが歌になり、多くの人が聴いているということは、私以外にも多くの人が体験していることなんだと、孤独感や絶望が和らぎました。私は、その歌から勇気をもらい、心から元気になれるような感じがしました。日本の曲と人生観。私は、その歌手の女性が歌っている他の曲も聴いてみようと思い、SNS などで検索してみました。すると、ものすごい再生回数の曲を再生した、日本のレモンという曲が出てきました。私はその曲の静かな曲調に惹かれ、曲を聴いてみると、なんとその曲は別れをテーマとしたものでした。数日前まで、お先真っ暗だと考えていた私にとって、その曲は突き刺さるような歌詞の歌を聴いたのです。そしてその歌詞は、愛する家族に先立たれた人のメッセージのような歌詞だったのです。もし、私があのまま転ばず、悲惨な生活を送り、健康にも気を使わず、死んでしまっていたらと考えたとき、ふと、両親の顔や友人の顔が浮かんだのです。それを考えたら、私はこれまで思い悩んでいたことがすべてくだらないことで、仕事や恋愛なんて生きていれば何度もチャンスは訪れるじゃない。これは私が自分をいじめていることとあまり変わらないわ、と思ったのです。曲を聴き終えた私は、しばらく自分自身の生活の仕方について思い返してみました。私は自分が人からどう思われるのかだけを気にして、自分の幸せや楽しいと感じることはこれまで二の次にしていたのです。そこで、木村先生の言っていることがようやく分かった気がしました。私はその曲を聴いてから、その歌手に私は興味を示しました。その歌手や米津玄師という名前の歌手で、彼の生い立ちを調べてみたところ、彼は自閉症に苦しんでいたことが分かりました。自閉症だけではなく、いじめや大怪我など、数々の困難を乗り越えて、自身の経験を交えた曲を素晴らしい曲調とともに、伝えていることが分かったのです。彼の経験に比べれば、私が今まで経験してきたことは、とても笑えるくらい、くだらないことでした。日本人は自分たちの逆境を生かして人生を変えようとする強さを持っている、そう感じたのです。私は彼の曲に感銘を受け、日本人のように強い心を保つために自分にできることを探しました。残りの入院期間は自分を理解してみることからスタートしようと思いました。自分の気持ちやキャリア、これまで求めていたものなど、すべて自分が感じたことを紙に書き、自分にとって何が心地よい生活なのかを考えました。こうして自分を理解することの大切さを学んだのです。私のように悩んでいる人も自分のことを理解し始めれば気持ちが軽くなるかもしれない。そう考えた私は思い切って転職し、多くの悩める女性たちに向けて自己理解を促すための本を執筆したり、セミナーを開催しています。日本の曲を聴いたことがきっかけで、こんなにも人生が変わるとは思いもしませんでした。私を変えてくれた日本の曲と日本の曲を教えてくれた日本人医師には今でも心から感謝しています。人生は思いもよらないことで急にどん底に落ちるような気分を感じたり、いきなり自分の状況が好転したりしますよね。私たち日本人でもメアリーのように人生が思うようにいかないと悩んだ時期が少なからずあるのではないでしょうか。彼女のように単に音楽を聴いたことが心を動かすきっかけとなり、人生が大きく変わることもあります。私たちも何かつまずいた時、音楽などをヒントにして自分を理解したり、新たなことにチャレンジして自分自身の人生を見直してみましょう。皆さんはどう思われましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。日本の豊かさは世界トップレベル。
チェコのスピードスケートの選手たちが予定になかった日本へ行くことになりました。成田空港の到着ロビーで呆然と立ち尽くす彼らは、この後、初めて目の当たりにする日本の様子に言葉を失うことになります。日本はこんなに豊かな国だったの？一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか？早速、最後までご一緒に見てみましょう。こんにちは。私はチェコ人のバレク・アルベルトです。スピードスケートのジュニアチームのテクニカルコーチを務めています。少人数のチームですが、国際大会で戦える選手を育てるべく、毎日努力を重ねています。世界の場でも戦える選手を育成していくために、私たちはたびたび海外合宿を実施しており、中国での合宿を計画していました。人口も多く経済大国となった中国で合宿をすることは、国内で練習するのとは一味違う刺激となり、スキルアップが期待できるからです。しかし、私たちはやむを得ず、計画の変更をしなければいけなくなりました。チェコ体育協会の思わぬミスにより、当初計画していた中国ではなく、日本へ行く羽目になったのです。なぜ、このような信じられないようなミスが起こってしまったのか、振り返ってみましょう。選手たちのスキルアップを図るための合宿は、コーチとして過去に何度も訪れたことのある中国を予定していました。しかし、チェコの体育協会に中国行きの航空券の予約を依頼しても予算不足を理由にずっと先延ばしされていたのです。選手やコーチ陣のスケジュールを先に決めて報告していたにもかかわらず、チェコの体育協会はすぐに対応してくれませんでした。とうとう出発の日が迫ってきた頃には、当日の中国行きのチケットは全て売り切れてしまったのです。協会が手を尽くし、あらゆるオプションも探した結果、なんとか日本行きの航空チケットなら手頃な価格で購入できる、と連絡がありました。選手たちは大国である中国という憧れの環境でスキルアップを図ることを随分前から楽しみにしていました。その彼らにとってチケットが手頃な値段で手に入るからといって日本がその代わりになるとはとても納得することができなかったのでした。がっかりした雰囲気がチーム全体に広がり、まるで心の中にぽっかりと穴が開いたように無力感と失望に包まれてしまいました。そういう状況の中でチームのコーチとして私にできることは日本という未知の国であっても合宿できるチャンスを生かすことだけでした。私自身、日本に行くことには大きなメリットは期待していませんでした。ただ、どんなに希望が持てないような状況下でも行動を起こすことで何かが変わるかもしれない。そういう小さな希望が私の背中を押してくれました。この運命のいたずらが後々になって私たちチーム全体に奇跡のような体験をもたらしてくれる出来事になるとは誰も予想すらしていませんでした。チケットの手配から2週間後に私と選手たちは飛行機に乗ってとうとう日本の地へと降り立ちました。日本という未知の世界への長旅と空港への到着が夜が明ける前の早朝だったこともあり、私たちは疲れ切っていました。空港から近いところに予約しておいたホテルで一休みすることにしました。ホテルの部屋に到着してから私たちはこれから先のことを考える余裕すらなく、ベッドに倒れ込むようにして深い眠りにつきました。翌朝目覚めた選手たちは日本にまだいることに対して明らかに不満を抱いているようでした。彼らの表情にはなぜこんな場所に来なければならなかったのかという不満が誰が見ても明らかに見て取れました。そのような緊張した雰囲気を少しでも和らげるために私は何かアクションを起こして気分を変えようと考えました。まずは食事を提案してみることにしました。腹が減っては戦はできぬということわざがあるように、美味しい食事をとることで気分が少し変わるかもしれないと感じました。それから私たちはお台場に行くことにしました。お台場は東京湾に浮かぶ人工の島で、食事をする場所や観光スポットがたくさんあるからです。お台場に出かけることで少しでも選手たちの気分が紛れることを願いました。選手全員を一度に移動させるための交通手段を見つけるべく、私はすぐに調査を開始しました。でも何もかもが初めての日本の交通システムは私たちにはちょっと難しく感じました。
地下鉄やバスがまるで網のように広がっている。地図を見た瞬間、どうやって動けばいいのか、全然わからなくて困ってしまった私は、ホテルのフロントに頼ることにしました。実はチェコでは、ホテルのフロントでタクシーを呼ぶと、運賃が3倍以上になることがあったり、観光客の荷物を持って逃げるというトラブルもよく発生するのです。チェコでのこういう経験を通じて、日本でも似たようなことが起こるんじゃないかと、かなりビクビクしていました。そのため、選手たちには、タクシーの中で眠ったりせず、常に周囲に気を配るように、注意を促しました。約30分後、ホテルのフロントから連絡が入り、入り口まで来ていただけますか？と言われました。私たちが指定された時刻に、ホテルのエントランスに向かうと、目の前に止まっている車を見て、誰もが言葉を失ってしまいました。そこに待機していたのは、とてもタクシーとは思えない、大きくて高級感を兼ね備えた、ミニバンだったのです。その光景を目の当たりにして、私は尻込みしました。やはり、日本のホテルでも、観光客から不当な料金をむしり取るために、わざと高額なタクシーを呼んでいるのではないかと、不信感でいっぱいになりました。怒りがこみ上げてきた私は、すぐにフロントに向かい、これは一体どういうつもりですか？と、語気を強めて迫りました。私たちが、こんな単純な詐欺に騙されるはずがないと、フロントのスタッフに対して不満をぶつけたのです。不安そうな私に対して、ホテリアは優しく穏やかな声で、これはジャンボタクシーといって、普通のタクシー料金で利用することができますし、大人数で利用されたり、たくさんの荷物も運ぶことができますよ。その説明を聞いても、不安を拭い去ることはできません。なぜこんなに高級そうなタクシーが、普通のタクシー料金で利用できるのか？ホテリアの穏やかな口調の説明を聞いても、全く理解することはできませんでした。チェコではタクシーの運転手の中に過去に犯罪を犯した人が多いので安全性があまり良くありません。それに何より運賃もすごく高いためにタクシーを使うのをためらってしまうのです。こういう理由から多くの人がタクシー利用を避け公共交通機関や他の移動手段を利用しているのです。そのような経験を通じて私は日本でも似たようなことが起こるかもしれないととても用心していました。しかし、チェコとは違い、ここ日本では、より高級感のある広々としたジャンボタクシーが、手頃な料金でリーズナブルに利用できるというのです。私の心配をよそに、選手たちはすでに、興味津々といった様子で、タクシーの前に集まっていました。ワクワクした表情の選手たちは、弾むような声で、これが本当にタクシーなの？と叫びました。彼らは、私の反応を気にせず、ワクワクしながら、タクシーの様子を伺っていました。そして、日本ってこんなに裕福だったの？と驚き、実は中国よりも日本の方が豊かなんじゃない？と盛り上がりながら私の指示を待つことなくジャンボタクシーに乗り込んでしまいました。選手たちに促されるようにして私もジャンボタクシーに乗り込むとそのあまりの快適さにびっくりしました。座席はとても広くゆったりとリラックスできる雰囲気で革のシートはとても贅沢な感じがしました。運転手は私たちの荷物を心を込めて丁寧に扱い、乗っている間もとても優しく対応してくれました。空港や駅など大きな荷物を持っている観光客によくジャンボタクシーは利用されています。と親しみやすい笑顔で説明してくれました。以前、中国での遠征トレーニング中、タクシーの料金がホテル代と同じくらい高く、車内はタバコの匂いが残っていて、掃除もあまりされていないことが多く、何度もがっかりしたことを思い出しました。私は日本のタクシー運転手の言葉を聞いて、日本が観光客のためにどれほど配慮しているかに驚きました。日本のジャンボタクシー内は映画館のように清潔で、驚いたことに座席には携帯電話を充電できるコンセントも装備されています。細やかな配慮が行き届いている日本のタクシーに乗車してみて、日本はこんなに裕福だったの？と声を出してしまいました。日本は想像を上回る豊かな国だと感じました。タクシーの中から見る都市の景色は私たちの想像を上回るものでした。日本の都市はとても綺麗に整備されていて、中国の都市とは比べ物にならないほど進んでいるように見えました。お台場に近づくと高層ビルが立ち並び、
未来的なデザインの建物が新しくて、まるで SF 映画のセットに紛れ込んだような気分になりました。これに比べて中国はこれまで何度も合宿で訪れたことがありますが、北京以外の都市は古くて時代遅れな感じがしました。日本人はみんなこんなところに住んでいるの？なんて日本は豊かな国なんだ。と、選手たちも意外そうに驚いていました。その後、私たちは驚くほど安価な料金で、お台場までタクシーを利用することができました。快適な空間と親切な対応、そして安価な料金でタクシーを利用できたことに心から感謝しました。そして私たちはタクシーを降りて目の前に広がった美しい光景に誰もが言葉を失いました。海岸沿いには高級なビルが並び、その先には広い海が広がっていました。海岸ではライフジャケットを着用した人たちがウォータースポーツをリラックスしながら楽しんでいる様子が見えました。日本は都心でもウォータースポーツが楽しめるくらい都市インフラが整っていることにびっくりしました。チェコではスポーツ施設があまりなくて街のジムに通うのがやっとという感じです。これを見た時は本当に驚いたし、中国でも見たことがないような素晴らしい都市の景観でした。これまで中国で不便な合宿生活を送ってきた私たちには全く考えられなかったことです。住んでいる場所から10分もかからずにデパートや大きなショッピングモール、さらにはウォータースポーツまで楽しめるのですから。それからというもの、選手たちは日本へ合宿に来たことに対して誰一人文句を言うことがなくなりました。選手たちと楽しくおしゃべりしながら日本の街をゆっくり散歩していたら、とても目を引くユニークな建物を見つけました。そこにはアウトレットと大きく書かれていました。入り口の向こうに広がる景色は少し普通のショッピングモールとは違う雰囲気をしていました。私たちは中に入るまでは自分たちが考えるごく普通のショッピングモールをイメージしていました。まず私たちの目に飛び込んできたのはショッピングモールの真ん中には公園があって、まるで自分の家のリビングのようにくつろぎながら家族で話をしていたり、コーヒーを飲みながらノートパソコンに向かって何か作業をしていました。入り口を少し進むと両側には高級ブランドのお店がたくさん並んでいて、その品揃えの多さに言葉を失いました。これが日本のショッピングモールなのか。この光景を見て私は心底驚きました。外観だけ見て帰るのはもったいないなと思った私は、私の隣で同じように驚いた表情で周囲を見回している選手たちに声をかけ、せっかくの機会なので様々なお店を訪れてみようと提案しました。選手たちも初めて見る光景に興奮した様子で、私たちはそのまま内部を見て回ることにしました。日本のショッピングモールは私たちに全く異なる体験を提供してくれました。初めて訪れたショッピングモールは非常に印象的でした。チェコのショッピングモールは圧迫感のある建物の中に市場や店舗が密集しているのが一般的です。狭い空間に集まっているため、訪れる人々は効率よく買い物を済ませることができるというメリットはあります。一方で日本のショッピングモールはゆったりとリラックスできるスペースがあり、日常のものからブランド品まで色々揃う清潔感のある空間が広がっており、とても快適に買い物を楽しめる場所でした。広々とした通りには多くの人々が行き交い、自由に歩きながら買い物を楽しんでいます。屋外でリラックスしながらコーヒーを飲む姿も見受けられ、この自由な雰囲気に私たちは圧倒されました。ある光景を見て私は不思議に思ったことがあります。ショッピングモールの通路の真ん中にテントやパラソルだけで運営されているお店を見つけました。壁もないオープンスペースで商品を並べているので、商品が盗まれたりしないのだろうか心配になりました。しかし日本ではそのような心配をする必要が全くないように感じました。チェコでは商品に対して注意や配慮が行き届いていない場合、あっという間に通行人に商品が盗まれてしまうでしょう。私たちが注意深く一人の買い物客の様子を見ていました。その日本人の買い物客は商品を手に取り、じっくりと何かを考えながら観察し始めました。
しかし、彼は決して商品を盗むことはせず、そっと元の場所に商品を戻して立ち去っていきました。この光景を目の当たりにして、私たちは言葉を失ってしまいました。日本のショッピングモールでは、一人一人が秩序を保ちながら、買い物を楽しんでいるのです。チェコでは、スーパーマーケットが集団で襲われる事件が多発しており、深刻な社会問題になっています。しかし、ここ日本では、そのような問題行動を取る人は一切見かけませんでした。改めて、日本人の国民性の素晴らしさも実感せざるを得ませんでした。たくさんの店が立ち並び、誰もがゆったりと買い物を楽しむ様子を目の当たりにして、日本はなんて豊かな国なんだと、心の底から感動させられました。この衝撃に背中を押されるように、私は日本でのショッピングを思い出に残そうと、ついにいくつかの服を記念に購入したのでした。気づくと私たちは何時間も歩き回っていました。さすがにお腹も空いてきたので、私は時間を見て、そろそろ昼食にしようかと提案をしました。ショッピングモールを後にしようと歩き始めたところ、中にレストランがあるのを見たんだけど、みんなそこで食事しない？と一人の選手が提案してきたのです。四方を壁に囲まれていない屋外のショッピングモールにレストランがあるとは思っていませんでした。常識的に考えて開放感あるスペースで食事を提供すれば、食事を終えた後にそのまま逃げられて支払いをしない可能性があるのではないかと心配になりました。提案をしてきた選手の見間違いではないだろうか。私は内心そうつぶやいていました。いくら日本人が良心的で国民性に優れているとはいえ、あまりに現実的ではありません。しかし、私は好奇心もあって、案内してくれる選手の後からついていくことにしました。少し歩くと、私たちは信じられない光景に目を疑い、しばらく立ち尽くしていました。目の前には信じられないほど美しい和食レストランや、いろいろな食事を楽しめるレストランが数十軒近く並んでいました。さらに驚くべきは、食事をするスペースがオープンテラスになっていて、それぞれの料理を屋外で食べられるようになっているのです。ここは現実の世界なのだろうか、と疑ってしまいました。食事を注文して、最後まで何事もなく、無事に食事を終えることができるのか、新たな不安が頭をよぎりました。とりあえず、私たちは座席に座って待つことにしました。ところが、5分、10分経過しても、誰も注文を聞きに来る人がいませんでした。やはりここは見かけ倒しのレストランに違いない。中国に合宿に出かけた時も1時間以上待たされた出来事が頭をよぎりました。不安が募っていよいよテーブルを離れようとした時、ふとテーブルの上に置かれている何かに気づきました。よく見てみるとそれは近未来の世界から来たようなタブレット端末でした。私は好奇心からそのタブレットを触ってみることにしました。私は画面を見た次の瞬間、直感的に全てを悟りました。タブレットの画面が急に明るくなり、数十種類の料理の写真が映し出されたのです。これが注文用の端末だと気づき、従業員がいなくてもテーブルに設置されたタブレットで注文が完結する仕組みになっていたのです。しかも私たちのような外国人のために様々な国の言語に対応していたので、注文に戸惑う必要もありませんでした。私たちはこの魔法のようなシステムにただただ驚くばかりで、日本の技術力の高さに舌を巻きました。若い選手たちはレストランで注文のために使われるタブレット端末を初めて手にしてみて、興奮気味に操作をしていました。普段から電子機器に触れている彼でさえ、この仕組みはとても興味深いシステムのようでした。言語翻訳機能がついているおかげで、私たちはスムーズに注文を終えることができ、とても満足しました。これほどまでに優れた高価なタブレット端末が無人の机に置かれていることにも驚きました。店側が警戒する様子もなく、私たちの感覚からすると無防備としか言えない。このような状況下において、日本人が誰も盗もうとしないことにもびっくりです。日本には盗みという概念すらないのかと不思議な気持ちでいっぱいです。それを裏付けるように、日本のショッピングモールで過ごす日本人は秩序を守りながらもとても穏やかに買い物を楽しんでいるように見えました。
チェコではカフェの外のテラスでコーヒーを飲んでいると誰かにそれを取られることがよくあります。日本ではそういう心配する人は誰もいないでしょう。日本がこれだけ豊かな国として発展しているのは技術の進歩だけでなく、日本人の優れた国民性が無人運営やデジタルの便利な施設の発展を支えていることに気づきました。日本は本当に便利だったので、ショッピングや食事など、ストレスで疲れを感じることもなく、心に余裕を持って楽しむことができました。海外の合宿や遠征においては、選手たちの間で注文でいつも混乱が生じていました。日本においては混乱もなく注文することができ、感謝の気持ちでいっぱいになりました。今目の前の選手たちの表情を見ていると、日本に来る前の彼らの表情とは全く違っていることが伝わってきます。かつてなぜ中国ではなく日本に行く必要があるのかと不平と不満を募らせていた選手たちがとても生き生きとしていて、日本に来たことを心から喜んでいるように見えたのです。食事をしている間も話題は日本の素晴らしさについて語り合い、積極的に日本の観光地や文化にも興味を抱いている様子でした。彼らの様子を見て日本行きを決めて本当に良かったと満足しました。東京にはきっともっと素晴らしい観光スポットがたくさんあるに違いないと、選手たちは好奇心をかき立てられている様子でした。選手たちから、せっかく東京に来たのだから、他の場所にもぜひ行ってみたい。と声が上がるのは当然予想することができました。食事を終え、完全に満足げな表情で、ショッピングモールを後にする選手たちの口から、新しい日本や東京の魅力を見たい、という提案がなされたとき、私は反対する理由が見つかりませんでした。世界的にも有名な日本の首都、東京のことをもっと知りたいと私自身も感じていたからです。そこで私は選手たちの提案を快く受け入れ、東京の他の観光地を巡ることにしたのです。そこで再び私はある不安に見舞われました。今私たちがいるお台場から東京の観光地を巡るのに便利な交通機関は地下鉄だというのです。チェコで電車を利用する際は様々な問題があります。電力不足で途中で電車が停車したり、移動にかなりの時間を要することもしばしばです。また、エアコンがついていないことで、夏の電車移動は汗びっしょりになってヘトヘトになるのが常でした。だからといってタクシーを利用しようとすると、高額な運賃を請求されたり、安全性に問題があったりするために、しょうがなく電車を利用せざるを得ないのです。私は一抹の不安を感じながらも、選手たちを引き連れ、地下鉄での移動を試みました。ところが、私の心配はほとんど無用の産物となりました。東京の地下鉄はとても快適で、座席のシートもまるで飛行機のビジネスクラスに搭乗しているようでした。隅々までエアコンが効いており、荷物が置ける棚まで設置されていたのです。ここでも乗客たちは秩序を持ってシートに座り、座席周りがすっきりしているので、車内を快適に移動することもできました。チェコでは地下鉄はもちろん、列車の商業運行もあまり進んでおらず、日本のようなインフラ整備はとても参考になります。チェコでは日本に比べてインフラ整備が遅れているため、日常生活で不便を感じる場面が多い現状にあります。そういう状況があるからこそ、日本の便利な公共交通機関は快適そのものでした。何より驚いたのは、運行中に一度も電車が止まらなかったことです。そのため、電車が出発到着する時間も運行ダイヤ通りに正確に運行されていました。チェコでは電力供給が不安定なため、運行中に停車することは日常茶飯事なのです。日本の地下鉄が時間通りに運行されているのは、日本人が時間を守ることを徹底しており、細部にわたるまでサービスに配慮が行き届いているのは、それが日本人の国民性が反映されていると感じました。私たちが地下鉄に乗って東京駅に降り立った時、放射線上に伸びるあらゆる路線や人の多さに圧倒されていました。そんな時、私の携帯にチェコの体育協会から着信がありました。中国行きのチケットが手配できるというものでした。私はその申し出を丁寧に辞退しました。
私たちには、すでに日本での滞在に満足していて、チーム内に中国に行く必要性を感じている選手は、誰一人いなかったからです。代わりに、日本での合宿変更を申し出ました。そのことに対し、チェコの体育協会は、その申し出を理解できないとばかりに、動揺している様子が伝わってきました。一体日本で選手たちに何が起きているんだ。日本で何があって、心境の変化につながったのか、全く理解できない様子でした。無理もありません。チェコを出発する前のローテンションの私たちの様子と、今の私の声を比べると、とても生き生きとしていて、日本滞在を心から楽しんでいる声の様子とは、天と地ほどの差があるからです。状況がうまく理解できないのは仕方ありません。しかし、選手たちが日本での滞在をエンジョイし、快適に過ごすことができていることを伝えると、ひとまずは安心してくれたようです。私たちは、その後、東京駅近くのホテルへと向かいました。この旅は思いがけないミスからスタートしました。しかし、今回の日本行きの旅は、私たちにとって砂漠の中から、オアシスを見つけ出すような奇跡の物語となりました。日本はその先進国としての魅力を、存分に私たちに披露し、その素晴らしさに心を奪われました。私たちは、ここから始まる日本での合宿に、未知の体験ができることを確信しています。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。